れが結構きつくて、あれはもう半端じゃないと、あれが一番目立てるんじゃないか、表現的に面白かったかなっていうか、結構忙しかったんで、斜めのところ使って傾けて、楽しかったです。意外に入ったらなんか結構スムーズに行けたりして、トントントン、今までないセクションで面白かったです。図面上はそんなに大きくないなと思ってたんだけど、毎年毎年こう新しいのを作っていくことができて、両方がある程度こう密集させた感じでやりたいっていうことだったんで、想定してああいうのもできるように練習しようと思いました。もうちょっとやりたかったかな、すごいハマっちゃったし、もう一つのアイテムでいろんな遊び方があるアイテムだったから、まあ難しかったけどすごい面白かったかな。